はい、種子島からこんにちは、ホープです。今日はめちゃくちゃ天気が悪いね。ついこの間までめちゃくちゃ天気良かったんですけど、今日は雨、雷、すごいですね。台風シーズンに突入しそうで、これが終われば天気も良くなるのかなと思うんですけれども、そして波もね、今までちょっと天気は良かったんですけど、波小さかったんですけどね、これから台風シーズン突入ということで、波もね、なんかありそうですね。オリンピックもなんか波あんのかな、ちょっと楽しみですね。ちょっと久しぶりの動画撮影なんですけれども、ちょっと私も最近忙しくて、種子島らしく宇宙関連の仕事をちょっとやってますんで、私もまあ種子島の宇宙関連の仕事の話聞きたい人はぜひうちへ泊まった時に聞いてみてください。面白いですよ。種子島といえば宇宙、宇宙といえばロケット、そしてこのロケットを飛ばしてる頑張ってる方々の中にたくさんのサーファーがいる。すごいです。サーファーがいるからロケットは宇宙へ飛び立つんです。本当ですよ。これは話を聞きたい人はぜひうちへ泊まって聞いてくださいね。で、この間久しぶりにですね、宇宙関連のお仕事が終わった後に海行って汗を流してきましたんで、短いですけどその時の波をどうぞ。で、あと先日私がいろいろ一人語りした動画でたくさんの反響をいただきましてありがとうございますね。本当いろんな人からいろんな意見いただいて、もちろん大先輩の方から応援のコメントいただいたりして本当にありがとうございます。本当に正解がないというかね、このいろんな思いとかいろんな意見があるんで、とりあえずなんか小難しいことを言っててもしょうがないんで、サーフィンってとっても楽しいと。サーフィンはたくさんの方にね知ってもらって広まっていけばいいかなと、そう思っています。サーフィンって面白いですね。こうやって語れるから。サーフィンって何ぞやろ、あなたにとってサーフィンは何ですか。いいですね。深いです。うちへ来てそんな話もしたい人はいろいろ語りましょう。はい、ということで短いですけど行きましょう。波が上がるぞ、波が上がるぞ、楽しみだな。ちょっとね、本当にやっと出番です。あのボードの出番が来るかもしれません。いやー楽しみですね。ということでリーシュも切れないようにね、リーシュも点検して安全第一、怪我もなく2021年の夏を楽しみましょう。はい、ではまたね。 Ladies and gentlemen, We hope you enjoyed the show. where it always feels good.
そして子供の日ありがとう。この島の香りやこの波の歌よ、もう島に帰らん仲間もいるけど、潮風に愛が震えてる島、海と共に忘れないでいてくれよ。帰ってこいや